お疲れ様です。ということで、3日目の撮影が終了しました。じゃあ見送ります。バイバイ。じゃあお疲れした。今日は、4日目ですね。はい。今の拠点はここなので。え、ここ？マジクソ寒い中過ごしてないよ。でも4日目って結構1週間経ってる。いや、マジになんか翔ちゃんいないかったりって1週間とか。どうする1年つって。おもろいよ。ただ、そろそろちゃんとお家に帰りたいです。あー、さすがに。だって満足な睡眠ができないの。本当風邪ひきそう。頑張ってます。僕ら頑張ってしかいない。じゃあ本当にさよなら。おやすみなさい。ということで、ここからはねまた孤独の数時間となります。今日は翔ちゃん多分出かけるも何も言ってなかったんで、いい一日いいのかな。まあ寂しくはないよね。だからとりあえずは俺楽しんでるはずなんだけどなっていう。もう、まあ何でもないです。さ、頑張ります。さあ、今多分1時間2時間経ってないかなぐらい。ここね、お風呂の横なんですよ。なんでお風呂入ったか入ってないか分かるんですよ。今翔ちゃん多分入ってガチャンってやったんで、今のうちにちょっとご飯をね食べたいと思います。OKOK つってもな、あのね、今ね俺が消費するだけしてね、翔ちゃんも食べるんで誰も追加してくれないんですよ、食べ物。うわぁ、どうしよう、お菓子しかないわ。お菓子食べます。そういうこと。そうね、ラーメン作る余裕はないから、とりあえずお菓子置き場にあったこのお菓子持って帰ります。これわざわざ食う必要ないんでね、ちょっとさっさと戻って。ここにいるとお腹冷えるってのと、下手にやっぱトイレ危ないかなっていうので、水なんですけど、ちょっとこの環境が良くない状態であんまりガブガブ飲んじゃうとまたお腹をね痛めたいなんてことがじゃあね結構やばいので、今回はもうクッキーだけでいきます。とりあえずここからはね、翔ちゃんが、ね、静まるまでは潰してゆっくりしておきます。ちょっと横になってたらもうそのまま眠っちゃって起きました。多分ご飯食ってるからそれぐらい2時間くらい多分今眠っちゃったんですけど、トイレに行きたいな。やばい。うわー、やらかした。いけるかな。まだ多目的作戦かな。多目的行きます。あ、しまったかな。あー、でもこの距離じゃ聞こえるよな。この距離じゃ聞こえるかな。あえて上の方行く。でも流せない。耐えるか。めっちゃ立ってるじゃんよ。立ってるじゃんよ。そうだね、お風呂出てからだね。出てそのままあの多目的の方に行きます。あの同じ戦法で行きます。いや誰かな、やばいやばい。あれから結構経ったんですよ、今1時間ぐらい、1時間以上か経ったんですけど、翔ちゃんが全く出てこないんですけど、静かなんですけどガチャンとか全然ならないんで、多分もちろん出てないはずなんですよ。ドアしますので、寝てないんで聞き逃すことないはずなんですよ。エアコンもしてなかったんで。まだ変わってない。やばい、海入ないでしょ。
初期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 どうしたんだお前1週間企画のですか実はあの日からまあこのカメラ預けたじゃないですかその生活を一応3日間撮りとあと4日間ですよそうです実は偽企画なんですよほう実際はあれは颯くんがね翔ちゃんにバレず何日過ごせるかみたいな企画だったんですよつまりあのあと俺らがバイバイした後颯くんは帰ってないんですよこの悪伝ハウスのどこかにいたんです76時間そうですマジでなんか普通におはようみたいな入ってきた時も実は、もう多分どっかに隠れて一緒に俺とエビと合流してきてたんですよ企画的には企画的にはで何日間バレずに出れるかあったんですよね、まあ、気づいたか気づいて気づかない気づかない気づかないまあそれはそれであのね何回かね、いや別に誰かいるのかなじゃなくておかしいなって思う点は確かにあったのあの下からでっけえもの落としたのマジで多目的室からそれは大ミスじゃん早くゆっくり眠ります良かったっすやばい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 危なかったまあけどいたんですけどちょっとこれ企画をね逆ドッキリみたいな感じにしたいんですよ僕ら僕とエビくんででそのなん、まあ、なんでかっていうとあの最近ちょっとねあの、まあ、インスタとかツイッターで流行ってるあのお風呂の中にずっといたら心配してこうやって来るじゃないですかそのなんかやつがバズってたんですよ寝ちゃってるみたいなそう、寝ちゃってそれを今回翔ちゃんにやっていただきたいとずっとお風呂の中にいてくださいそれは多分ハエテ君は多分異変に気づくまで時間かかると思うんですけど、まあ多少時間かかりすぎたらちょっと心配すると思うんですよでこの企画上はバレてはもういけないんですよ入ってくるそうだよね急にけどその時間が例えば2時間とか3時間経ったらさすがに心配して見に行くんじゃないかとそのめちゃくちゃ貯めてた企画を投げ出して企画を捨ててでも俺を心配して見に来るのかそうそれとも企画を優先していや正気なら4時間5時間もありえるのかなって思うのかってことその駆け引きを見たいんですああ面白いいい感じのね、この結構いいシチュエーションができたのでちょっと急遽、これ急遽です面白いと思うなるほどねドッキリ、逆ドッキリねということでね、じゃあ頑張りたいと思いますはい終わりましたで、カメラはね初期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 どうしたんだお前なんで言うの悪いな
今あのちょっと海水浴楽しんで、海水浴、うん、海水浴してた、どんだけ息止められるかな。待って、俺は？俺の、だった、途中までね、うん、そう、今日知らされたの、シフト展示知ってんの？いや、昨日までは知らなかった。今日の夕方まで知らなくて、そしたらタク君がいきなりとつってきて、何？って言ったら、実は二席客なんで、俺のはって。あの、なんかね、なんかそう、で実は早く忍び込んでる、俺は知らなかったからええってなって、ドッキリやるんでって言われて、うん、なりました。裏切りがさ、裏切り、いや、二度おいしいかな、なんかお前だけがおいしいいや、お前だけだよ俺だけで、そっちもいいんじゃねっていう、にしてもよ、にしてもよ、人生記載者の立ちが起きたかもしれない。今流行ってる、なんかバズってるじゃん。知らん知らん、そういうツイッターとか TikTok でバズってる。もう見ろ肘が手突っ込んだわ思わず。おー、え、俺のじゃあこの孤独な4日間は何？でも今日で何日目だっけ？今日4日目だね。4日目はバレてなかった。その翔くんがあったら一応成功してた。そうそう、翔ちゃんがね、風呂に入ってからハヤテがその異変に気づくまでの時間、はいはいはい、3時間47分。いや長かったね、半端企画蹴るか続けるかどっちか。あーそういうこと。俺らの待ち時間、俺ら1時間半ぐらいに入って、俺らうわまあありがとうございますでも俺はあくまでブクブクやってただけ。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ということでね、こういう企画だったんですけど、うん、まあ、くれぐれも、まあ、ドッキリをやるなんじゃなくて、まあ、ドッキリもあんまよろしくないんだけど、寝ないように皆さん、本当に。そう、風呂は寝ない、本当に。あの、心臓の割れ方にならないように。うん、確かに今はすごい。いや、俺もドキドキだったから、ね、いつ来んだよ、いつ来んだよ。でも指ふやふやになるよな。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。お願いします。また次回のドッキリでお会いしましょう。さあ、バイバイ。うわこれが2回目のドッキリです。おー、早いな。